よし、もう一つ。多分怪我しなかったら歩ってすぐなんだろうけど、松葉杖だと結構遠く感じます。あ、ほら下妻市って書いてある。わかる？と近すぎるか。ちょっと待って、ズームになってない？なってないか。大丈夫か。塩川村、塩川村っていうとこなんだ。もっとねこれはお堂か。お堂でした。神社じゃなかった。お寺系ですね。こんにちは、お邪魔します。 E さんでしたね。おお。とりあえずお墓はかわいそうなんで映さないようにして。お線香あったな、そういえば車の中。さすがにちょっと戻る。おい、すごいね、このお地蔵さんね。なんか歴史書いてないのかな、ここ。お堂でも一応こういうガラガラがついてて、お賽銭あげる場所があるんだね。まあちょっと、中に何が入ってるかはさっぱりわかりませんが、まあとりあえず。変なの取り付かないでください。はい。よし、帰ろう。お線香あるんだけどな。さすがにちょっと取りに行くのは。が、お堂だと分かってたら持ってきたね。この、なんかないの？説明書き。なんだっけ、ここ。玉魚ん？どっか書いてないかな。ナビだな。ナビ見ればわかるか。いってて。ちょっと一回ナビ、戻ろう。なんだろう。イーさん、あれなんですかね。返事がない。ただの石人形だった。なんつったらバチ当たるな。わかんない。なんだろう。でも神社、でっかい神社の隣にお堂がある。お堂、なんたら院って書いてあったよね。移住院じゃなくて、なんでしょうね。どっか説明書きはないんすかね。あの、お地蔵さんがいっぱいある理由がちょっと、聞きたい。あとね、まぁ、ちょっとね、チラッとしか映さないけどね、こういう感じのお墓もあるんですよ。不思議だよね。なんだろうな。どっか説明書きないのかな。あったっぽいけど消えてる。わかんない。川の、いいとこだね、ここね。はい、この花を、この花は何でしょう。よくわからない花です。さあ、これは何でしょう。梅か？桜だ。桜か。いい景色だね。とりあえず、お客さんが、お客さんっていうのかな、参拝者が今車出そうとしてるので、それが行ってからにしましょう。よし、行った。よんなら調べましょう。何ですかね。なんとか引く玉なのかな。なんとか引く。
銅。あ、じゃあ、陰か。なんとか引く陰。銅、陰。あ、なんですか。調べますけど、バッテリーがなくなっちゃうんで、一回ちょっと鍵をかけます。ラジオがうるさいと思います。うるさ。あれ書いてない。マジか。あ、わかった。うん、違うな。わかんなかった。わかる人はちょっと気になるのでコメント欄お願いします。誰も見ないからわかんないと思うけど。誰も見ないからな。コメントしてくれると思えないけど。とりあえずお願いします。いた。やっぱ支えがないときついよ。ここの、なんだっけ。胸刀神社から、歩って20メートルか10メートルぐらいのところにある、なんとか院って書いてあるところです。これ、あのお地蔵さんの量と、名前知ってる方はお願いします。一時戻るのあれなんで、この位置ですね。じゃあ、またの機会がございましたら、よろしくお願いいたします。それでは、ごきげんよう。完全丸パクリ。